ズった可愛いスイーツ参戦。お薬たくさん食べれたらハロウィンっぽいよね。次薬局のカプセルを用意。カプセルの中にアラザンなどブツブツ入れ。カラフルお薬。好きなアイスの上にお薬風お菓子乗せたらポリポリカプセル。お薬風たくさん食べられるね。何このスイカスティック、美味しそう。スイカを輪切りにしたら棒状にカット。冷凍いちご、ヨーグルト、牛乳、練乳、ミキサーにかけたら真ん中に小皿置きソース、注げお好みで金箔かけたらタイヤみたいなスイカスティック簡単に作るね。シャインマスカットを炭酸につけるとシュワシュワ爆弾作れるって本当？炭酸水注げ冷蔵庫に1日入れ。炭酸水に1日入っても見た目に変化はないみたい。